ますか。やりましょう、対戦よろしくお願いします。あ、今申し込んでます。申し込ん、ピラさんに申し込んでます。いや、なんかこう直接対決するの面白いな。あ、確かに、あんまないですね。対決選択肢あんまないですね。ないですよ。いや、これ絶対僕勝つだろうな。いや、僕いいパーティー用意しました、ね。僕もいいパーティー用意しました。あ、BGM とどうしよう。あ、BGM はオフにしてあるんで。あ、あとでなんか言えます。あとつけます、はい。普段やんないですけどね。やべえ。やっぱりガルクレソドラやの。やると思った。月光型エルレードどうしますか。やばい、重たい、重たい。きついですよ、これ。重たいな。月光がやばいじゃないですか、これ。いや、エルレもきつそうだし、絶対。こう言いましたね。エルレでも肩は立っていたんで。やばい、読まれたな、俺のガルクレソドラ読みされました。難しいな。ちょっと待って、技何だったっけな。さっき散々確認したように忘れてる。これかな。ガルーラ、何ガルーラだろうな、怪しいな。エルレードに勝てるガルーラですよ。エルレードを狩るガルーラですか。猫捨てでも狩れませんよ、エルレード。そうですか、確かに。無理ですか。でもそのエルレード、あいつ耐久微妙だから、ビジッパのスピンで飛びますよ。確かに、161はエジウッパじゃないですか。そう、エジウッパでしないですからね。あ、そっか。でも、ビニュー言ってますよ、一応。確かに、初手の同速撃で撃れたら死ぬ可能性がある。そうですよ、落ちますよ、後ろに。どうしようかな。あー、どうしよう、悩むな、俺は。悩ましいな。僕決まりました。マジですか。もう決まりましたよ。これは勝てますよ。やべえ、重たいポケモンが多すぎる。全体的にこの系統のパーティー、確か水ロトムも結構重たかった。そう、重たい、重たいです。リザードンもしんどいし、まあ、リザードンはガブがいるからそうでも、ギルガルドは結構きつい。やばいね、これめちゃめちゃやばいな。対戦よろしくお願いします。よろしくお願いします。うわー、きつ。いや、さっきなんかそのね、パーティー組んでる時、ペリカンさんからクセドランとか使うんじゃないですかみたいな言われて、完全に読まれてるっていう。そんな気が。僕エルレイド使おうと思ったんですよ。エルレイド、エルレイドはとりあえずパーティーに入れようと思って。最近凝ってるから。面白いですね、エルレイドは。所属チャイズの安定してて。そうそうそう、ガルーラか。やっぱり、やっぱり初手ガルーラ。いやいや、基本ですからね、こういうケートのパーティーの。ブレインストップって何だったっけな、覚えてないな。何ガルーラだったっけ。ブレインストップですよ。あ、引っ込んだ。でも僕ガルーラ多すぎて肩覚えてないです。めっちゃいいじゃないですか。1ボックス分ぐらいガルーラいましたからね。そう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 。あー、クエセか。あ、ここ畑でよかったな。突っ張るだったら猫だましだし、そうじゃなかったら強姦だし。あ、そうですね。ここはそんな怖かったと思った。よし、行きましょう。何やしてるの。猫が、猫が最高原質、最高原質。レンジ派か、まあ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 、しょうがない。あー、でも月光が重たいな、正直。月光何やろ、普通のシンプルなやつだろ。あ、でもきついな、ここレンジ派合わせられたの。やばい、結構やばい気がする。大丈夫か、これ意外ときつくなった。こうかな。バグレ、バグレ一本だ。バグレ、バグレ誰だ。ブレインストップか。はい、マグレマグレ急所当てて落とせ。マグレ、おーし、偉い。偉い。ちょっと待って、ペリカン読み交換。これがこれがペリカン読み負ける交換。ちょっと待って、もうやばいんだけど。もうやばいんだけど。月光画とかいう貧弱なポケモンを採用しまったせいでサイクルが回らなくなった。いや、月光画とか使うが悪いですからね。うっそ、なんだったかな、ブレインストップ。いや、でも203ガルーラとかそんなのってやな気がする。なんだろう、引けないってやつだよ。そう、引けないやつだ。自信には引けないですから。まだ対面勝てるってだけですからね。対面か。捨て身を打つことによって、もう肩もバラさせないっていう、はい、みんな捨て身覚えてましたね、井川さんの中では。捨て身か恩返し。あ、でもなんもないね、ノーマルことないのみたいな。反動が、47だから、だいたい47。変な読みやめてください、変な読み。変な読みやめてください。いや、どうだろう。これ絶対 HP181 じゃないな。181は確かにもうちょい減りますね。絶対違う。はい。武士出してるぞ、これ。出しますよ、武士。当然出します。引っ込んだ、はい。まあ、電磁波くらいはね、根性発動しますから。あ、そう、根性は分かってるから。
ユナチョンはどうだったっけな、最近ね持ってた気がする、最近戻すっけな。よーし、自信で9000勝てると思ってるんですか。いや、こっからですから、こっから。いや、これもほとんど勝ったから、これこっから、こっからが勝負、こっからが勝負。あれ、急ってきた。はぁ、オッケー、急ってくる。根性はたきでダミダメージを。いやいや、9000全然入んないぞ、根性はたきで。よーし、ペリカン読み、ちょっとペリカン読み、マジすぎじゃないですか、これ。いやいやいや、まだまだ全然ありますから。素敵にあるかな。あー、ないかない。直帰だろうな、直帰以外で持ち物持たせれるやつじゃないかな。いや、効かないかな。よーし、全然入んないですよ、言っておきますけど、めっちゃ入る、強え。ほら、根性舐めてもらったらと思いますよ。武神ってこんな強かったんだ、はい、知らなかった。これもドレパンで TP 枯らしに行きますから、ね、多分あ、確かに。もうこっち回復できますから、確かに。まあね、マカパンチとかやっても大丈夫だよ。根性バッターやばいんすかね、もしかして。結構入りますよ、ね、これは。かければいけるよ、かければ。わー、全然効かねえ。あ、これはあんま回復しないやつじゃないですか。もう回復するな、そもそも回復しない。微妙な戦いになるな。微妙な話ね、これは。どうしようかな、これ。月の光してもいいし。僕のクエスやレートビーム増やしてないからね。確かに、あんまり月の光連打しても、ね、美味しくないんですよ。10回やったら終わりですから、ね、よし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 、はい、潔くどうも死んでもらいましょう、クエス君には、はい、いやー、どうしようかな、僕から、うん、裏がわかんねえ。そう、誰かなえ、いや、さすがにマハパジュで耐えるだろ、さすがにこの人であれば。ちょっとね、強いですよ、ね、マジでこれ、打ちますか、これ。いや、わかんない、僕もわからないですよ。これさすがに耐えるんじゃないですか。18しちゃったら絶対死にますね。おっしゃ、動いた動いた。おっすすすすすガルーラ最強目だ。よーし、強いな、強い、大正義だ。反動は、あー、70だから20ちょいか。耐えてきそうな。耐えそう、耐えそう、耐えてくれ。あー、ちょっと戻った。あー、耐えたな。えらいな。いや、でも、え、なんだ、エルレイドです。エルレイド、こっちの方が早いはず、多分早い。グラさんの裏は最後何いただけるか、エルレードいんのか、刺さって刺さって、いやー、クエセルから来ないかなと思ったんですよね。武神もいたし、うわー、いたか。僕のエルではなく、クエセに強くないエルレードだから、あんまり。おー、不意打ち読み、正義の心発動、イソアリだったんですよ。あ、本当ですか。イソアリはメガ進化しないだったんですけど、そんなことあった。いやー、これ終わったわ、これ終わったわ。よっしゃー、これ勝ったな。いや、僕エルレード火力ないから落とせないです、ドラゴン一本で。いや、いや、落とせないですよ、大丈夫ですか。2万ぐらい飛びますよ、エルレイドですね。いや、絶対足りないだろうな。うわー、エルレイドいたか。いい、低いから。よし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 、うわー、ちょっとこれやられましたな。うわー、すげーわ。いけいけ、本当に一発で耐えてくれや、ドラン一発で耐えてくれや。よしよし、いいから。やっぱ生成ドランって弱いですね。やっぱ弱いわ。大変、ありがとうございました。ありがとうございました。うわー、エルレイドに負けるか。月の光の PP がある、先生じゃない、レート B の PP があれば、あれば、あればまだワンチャンあったんですけど。いやー、三日月の前を使いたかったんですよね。で、最近ね、ある方三日月の前いないじゃないですか。はいはいはい、考えた結果、エリーワンメイコンでなんとなるかと思ってたら、あざとなったっていう。ありがとうございました。そう、ありがとうございました。切りますよ。あー、じゃあ切りましょう。はい。